今週のセレチューブは裏話が満載。奥野弘明選手、松田力選手、丸橋祐介選手が前半戦を振り返ります。さらにセレッソ大阪公認セレジョのたこ焼きレインボーがスペシャルゲストとともに長いスタジアムでトークショーを開催。スペシャルゲストの正体とは。ここで最新の試合情報をお届け。8月11日は明治安田生命 J1 リーグ、ぜひスタジアムにお越しください。さらに8月3日はセレッソ大阪アンダー23の若さあふれるプレーをお見逃しなく。ラスト入りましたね。生きてんじゃない魚。あ、いいねいいねいいね。わかんきてない、なんでやねん。ラリーナ監督のサッカーをどういう風に感じられましたか？選手全員一人一人がやっぱりこういい立ち位置というかいい場所にいて、まあ、あとは本当に練習からこう攻撃の部分に関してはこうアイデアを何個か与えてもらって、その中でこう試合の出てる選手がその状況状況でこう決断していくっていうことをやってますし、うん、まあ、守備に関してはやっぱり最初からこうあんまりしっかりブロックを作った時はやれる気はしなかったので、まあ、これからもっともっと考えてサッカーができれば強くなっていくんじゃないかなと思います。なるほど。ドリブルしろとか、もっとつなげとかっていうのは結構試合中に言ってますね。ドリブルっていうのはやっぱ結構ロティーナ監督のサッカーでは結構重要というか。重要っすね、うんうん、めっちゃ。自分がフリーやったらドリブルで運べっていうのめっちゃ言います。相手を引きつけろみたいな、まあ、後ろからセンターバックがドリブルするっていうのはあんまりなかったんで、今まで、そういう部分ではやっぱ最初センターバックの選手とかは戸惑ったり、まあ、ミスもあったりもしましたけど、今はもう本当スムーズにみんなができてるかなと思います。なるほど。いい意味で驚いた部分とかはありましたか？突然とかはほんま練習通りに、練習でやったことがほんまにそのままゴールに結びついたんで、そうなんですか。それはすごいなと思いましたけど。チャスの日ですね。清武、さあ丸橋一気に入ってきた、なんだ決まった。あっとメンデスで、最後はブルーノメンデス。あ、いい形でしたね。うん、ブルーノメンデスが最後流れの中から押し込みました。ルティーナ監督のなんか読みみたいなのが当たったってことですか？そうっす。みんなゴール入った後練習通りやって言ってましたから。そんなことあるんだっていうぐらいうまくいったっていう。もう綺麗にぴったりハマったってことですか？はい。いや、マル君もいいゴール出してましたしね、最後。おお、マライ選手、ね、ありがとうございます。最後にアシストしたのがマライ選手っていう。そう、ハマ、うん、りましたね。すごいですね、ロティーナ監督。すごい。じゃあ前半戦のベストゲーム、一番良かったなと思う試合はどこでしたか？おっくんはあれじゃない、まあ、もう松本じゃない、点取ったし。確かに僕個人的には松本ですね。アシストして得点決めて、第10節。いや、スーパーですもんね。なるほど。では徳良がボールを欲しがっています。水沼からブルーの面です。これを右に流して、奥の残したブルーの面です。先制セレッソ、ブルーの面です。今季初ゴール。松田スルーして水沼入っていく、メンデスシュート、こぼれている。2点目セレッソ。決めたのは奥野か。頑張りました。けどどうだ、チームマリノスとかはもう本当自分たちがこうやろうとしていることがはまっ、攻撃もはまったし、こう守備の部分でも本当にいい守備ができてたと思うんで。なるほど。楽しかったですよね、うん、試合してて相手に何もさせずに自分たちがもういいところだけを出して勝ったっていうゲームでしょう、うん、それこそなんかロティーナ監督の、そうなんですよ、うん、相手のいらないところを
嫌なところを作る、いいところを消すっていうね、うん、サッカーですもんね。印象に残ってるのは鹿島じゃないですか。鹿島ドラゴン負けたけど、あえて、ね、負けたゲームの前半はほんまに、ね、チャンスめっちゃ作ってましたし、うんうんうん、鹿島相手にあそこまでできるっていうのは自信になったと思いますし、だから後半はね、相手が先に出てきたっていう部分でやられましたけど、うん、まあ、それを岩田では修正できたと思うんで良かったかなと思います。そうやって、ね、負けたゲームからでもいいところをこう、ね、拾い上げてつなげていけるっていうのが、ね、今年いいところ。ちなみに前半戦戦ってみて、ここのチーム強いなって思ったチームとか印象に残った選手とかいましたか？選手やったらやっぱりイニエスタじゃないですかね。あ、イニエスタ選手、はい、開幕戦で、そうっす、いやマジで別格でしょ。いや、やっぱどういう時、ね、もうなんか生で一緒に戦うと全然違いました、うん、ボールの置きどころとかマジでファーストタッチで抜かれましたから。ファーストタッチで、うわ、これボール取れると思って本気で行ったら逆疲れたっていう、ファーストタッチで、早い、うまい、早いっていうかアジリティめっちゃあるやん。そうよね、なんかすごい、うん、細いのにね、やった方がなんかすごさ分かるっていうか、ね、外から見てたらそこまで早くは見えないけど、その瞬間の付き合ったらマジで分かります。多分逆取るのがうまいから、ね、多分、気づいたらもう逆取られてる。ちなみに丸橋選手は FC 東京戦で久保選手と、はい、こうマッチアップというか、う、はい、完璧に抑えましたよ。まあ、素晴らしかったです。かったです。いやー、怖かったっす。正直な感じ。怖かった。最初の、ね、プレーでこうガツンといったプレーがあって、今日やらせないぞっていうのが多分ね、向こうも伝わって、向こうも怖かったんじゃないかなって思います。まあ、それぐらいいかないと、やっぱり危険な選手なんで、まあ、怪我はさせてはいけないですけど、それぐらい、ね、厳しくいきました。でも抑えたから丸くんレアルっすね。今じゃほんまなレアルやもんな。貴重な、 なんか体験できたな。自慢っすね。そうやね。若いのに。ナス入りましたね。生きてんじゃない魚。あ、いいね、いいね。あかん来てない、なんでやねん。7月28日はいよいよセレッソ大阪ファン感謝デー2019セレッソ商店街桜祭り。ファン感オリジナルグッズもたくさんご用意しています。クレーンゲームでは新商品の25周年ビビテッドミニクッションが登場。待望の瀬古歩夢選手も仲間入りです。ぜひファンカンではグッズ販売ぶらり桜横丁にお立ち寄りください。毎度おーきにセレッソ大阪公認セレジェのたこ焼きレインボー、よろしくお願いします。7月13日にヤンマースタジアム長居で行われた名古屋グランパスとの試合前、セレッソ大阪公認セレジョのたこ焼きレインボーが試合を盛り上げるためイベントを開催しました。そこに現れたのは、どうも皆さん、初めまして思います、羽若町1600歳でございます。セレッソのホームタウンである堺市や藤井寺市、羽曳野市にまたがるモズ古市古墳群が7月6日に世界文化遺産に正式登録されたことを記念し、スペシャルトークショーが行われました。羽若町から大阪府初の世界遺産に登録されたモズ古市古墳群に関するクイズが。日本で一番大きな古墳があるというのがモズ古市古墳群ですけども、はい、それは次のうちどれでしょう。モズ古市古墳群にある日本で一番大きい古墳とは、古市古墳群、モズ古市古墳群の中で一番大きい、はい、まあ、日本で一番大きい古墳ですね。日本で一番大きい古墳、日本一の古墳でございます。果たして正解は、じゃあ言いますか、みんなで、はいはい、番号で、番号で、ね、せーの、3番、はい、正解でございます。おー、やったー。
がね、実はね、これちょっとした知識で帰ってほしいんですけど、2番の王神天皇陵古墳、これはあの古市の方にあるんですけども、これあの土の量は仁徳天皇陵より多いらしい。土の量多いです。どうなんですか、高さがあるってことですか。大体30メートルぐらいあります。30メートル、ドーンと構えてるんで、これもぜひ見に行っていただきたい。これは知らんかった。続いて第2問、仁徳天皇陵ができるまでにかかった年数は。結構あるんじゃないの、そのね、作るのって、うん、結構かかると思うで。だって古墳の中で一番大きいんですよね、そうです、仁徳天皇陵。じゃあうちらの答えは4番の4番、はい、約15年。4でいいですね。4でいいです、はい、こんな長いけどいいですね。長いと聞いたんですか。いいですね、はい、はい、実は正解です。まあ、2000人ぐらいの人が動いたとして15年8ヶ月です。15年の間にもいろいろ歴史変わってそうやもんね。うん、本当に。最後に埴輪課長から応援のメッセージが。セレッソも今7位ぐらいなんですか、ね、そうです。 あともうちょっとですよね。 でも多分この、 あの大阪の勢いとともにですね、きっとこの残り、10試合ぐらいですかね、確実に今年の、シーズンを取れると思っております。皆さんの応援が何よりも大事です。モズ、はい、古市古墳群と同じくですね、やっぱりセレッソも応援で1位を勝ち取るということで頑張っていきたいと思いますので、よろしくお願いいたします。こちらも一緒にこう盛り上げていきたいと思いますので、よろしくお願いします。よろしくお願いします。ありがとうございました、はい、埴輪課長、お忙しい中セレッソの応援に来ていただきありがとうございました。ここで最新の試合情報をお届け。8月11日は明治安田生命 J1 リーグ、ぜひスタジアムにお越しください。さらに8月3日はセレッソ大阪 U23 の若さあふれるプレーをお見逃しなく。